こんにちは、ドウンですってことでご無沙汰しております。はい、動画ね、なかなかちょっと撮りづらくてですね、ちょっと腰が重くてなかなかちょっと動画撮れなかったんですけども、ちょっとね、いろいろと決断しましたので、今回改めて動画を仕切り直しという形で動画撮らせていただきたいと思いますということで、よろしくお願いします。いやー、まさか1ヶ月で撤退するとは思わなかったバンコク。いや、後ろのね、棚にすごい一目惚れをして、でまた他の動画でルームツアーちょっとしてるんですけど、そのお部屋の素晴らしさに一目惚れをして、で今までのホテル代はまあ約1万円ぐらい、ちょっともうコロナの時からだいぶ上がっちゃったんで、コロナの時一番安くて福岡の大名ってエリアで1800円とかあったんですよ、1泊。まあすごいじゃないですか、1800円だったら1日1泊2000円だとしても1ヶ月の6万円ですよ。6万円でホテルに泊まれた時代があるんですよ。の中でそのずっとホテル暮らしを続けてきて、厳密に言うと2020年の1月27日からホテル暮らしを続けてきて、でそこからまあ初めて借りた家だったんですけども、その僕はやっぱ移動しながらずっと活動しながら何かをしてるのが一番パフォーマンスが良いらしくなんかその動画を撮ってるのも、まあ、ちょっとね、ちょっとけつまずいてしまったのとかあったりとかするんですけど、その中で、まあ、その精神的に悩んでしまったりとか、まあ、そのなんて言うんでしょうね、まあ、その旅をしてれば気にしなくてよかったことを全部一回考えなきゃいけないタイミングが来たので、ゆうべと思ってた結果、まあ、なんだかんだですいません、初期投資かかりました。今4ヶ月分ぐらいかかってるんで、家賃4ヶ月に3万バーツの4ヶ月分ぐらいで、ね、12万円かける4ヶ月分みたいな感じです。52万ぐらいかかってるんで、うむと思ったんですけど、来月の家賃払う前にこれなんかもう住み続けるもんでもねえなと思って、そうなんだろう、エネルギーとしては、まあ、そのこういう話をするとちょっと苦手な方からするととか理解できない方とかからすると気持ち悪い話になるかもしれないんですけど、その昨日で言うと、まあ、本当なんか僕が部屋に帰ってきてから、その後ちょっとしてから終わるとわーっつって、で結構続くな今日みたいな、長いなと思って、結構ねバンコクの方は浄化の雨が降るんでバーって降ってやむみたいな、シャワーっていうんですけど、パーパーパーみたいな。意外と虫見ないのが多分ね、全部流されちゃってるんだと思うんだよね、あれ。最近気づいた、降る量が尋常じゃないんで、下水道から多分ね、ありとあらゆる虫とかだけじゃなく、多分ね、邪気とかまみれたものが、いろんなものが全部ね、ぷわーって流されて、ガーって海の方に行って、バカいっつって、なんだろうな、みたいな、そのなんかぐらい、住んだから学ぶことっていうのがあるんですよ。今までだったら、その、まあ、旅で旅行できててから始まり、友達が20年前にまあ住んでいたっていうのがスタートしてるんで、その頃から比べるとバンコク全然別物になったし、まさかね、20万円じゃないや、20年前の伏線をその回収する機会が来るとは思わなかったんだけどさ、バンコク住んで、でバンコクもうやめるわ1ヶ月で、1ヶ月経ってねえかもしれない、3週間さっき計算したの。でしかも撤退するのを決めてから早いのが、後ろスカスカになってきたからね、結構早めにスカスカになった、あ、もう撤退しようみたいな、先週ぐらいに撤退しようって決めてたんで、決めてたっていうか決めるタイミングが来たんですよね。じゃあ来月家賃払ってここ住むか、その今までかけた50万2万プラスベッドカバーとか、まあ動画で撮ってるんですけどの初期投資、家を借りるっていうための初期投資で、コンビニで途中まで飽きる前まで撮ってるんで、まあ興味がある方は見てもらえればっていうか、まあ僕もね、なんかちょこちょこせっかく撮ったし上げてないしなって、上げるタイミング逃してて、なんでまあ上げるときは上げておこうかなみたいな感じでございますけど、っていう中でね、いや昨日で言えば本当そのなんかすいません、だいぶ話が中振りしましたけど、僕が帰ってきたから大雨バーッて浄化できない雨が降りましたからの竜巻っぽいのが見えて、なんだろう、
あれ竜巻じゃないみたいな、景色がすげえ消えるんですよ、バーって消えるって、まあ、竜巻のエリアなんですけど、でその横とかは夕日がすごく綺麗だったりとかして、この物件に住まなければその味わえなかったものはすごくこの3週間で味わわせていただいたかなっていう。でも景色はめちゃめちゃ良かったし、あと波動とかエネルギーとか見えないものに対する探求はだいぶ深まったんで、それがね、これからそのどういう結果を招いていくかっていうのは僕も分からないので、一応ねこういうふうにビデオで収めておこうかなと思って撮ってるんですけど、まあ、それこそ本当この棚に惚れて、まあ、進化する紙だなっていうのでちょっと遊ばせていただいたりとか進化する紙が一旦途絶えるんですけど、でもやっぱなんだろうな、神棚っていうものを作りたいなって、プレスイメージっていうか、なんかそのプレのイメージが、自分が本当の最高の家ではなかったわけですよ、ここは。実際正直言えばいいことだけ言うのもあれですから、まあ、パッと見ねバンコクよくあるんですけど、パッと見めっちゃいいって思っても、なんかちょっと一回ホテル持って帰ったら微妙じゃねみたいなっていうのあるんですよ。前もあったんですよ、その財布とか小銭入れとか買って、わあめっちゃいい感じの色合いだし、これめっちゃいいじゃんと思って持って帰って、微妙だなみたいな。前々回のトリップというか、あのトラベルね、前々回飛行機で、そう帰国する前にセッターを乗せる確か、とかあったりはするんで、全部が全部当たってるわけではないんですよって言いながら、ただ当たりがまあまあ多いんで、バンコク来ること多いんですけど、家いらんなと思って、いやマジで一回戻るわと思って原点回帰、必要な時だけ来ればいいしなってなると、テストでねバンコクからちょっと発送とかしてみたんですけど、送料バカ高いんですよ。うちの扱ってる商品に対してちょっと値段がねっていうとこなんで、まあ、こういうドッグタグっていうのを扱ってるんですけど、オニキスとかはね同じような色合いだけど、タイガーエイだとちょっと色合いが違かったりとかして、そういうのはねインスタとかに載ったりとかするんで、興味ある方は見ていただければと思いますよ。もうね概要欄に貼るかどうかさえ分かんなくなってきてるのね最近。別にそのドッグタグがどうこうとかじゃなくて、本当それぐらいのなんか感覚で撮ってるんで、例えばね普通の方であれば集客目的とかあると思うんですけど、僕も集客目的ではあるんですよ、なんですけどそれだけではないというか、まあいろんな思いを持って皆さん発信されてるじゃないですかって中で、なんかそのうまくいったみたいな発信って結構いっぱいあると思うんですけど、うまくいかなかったみたいな発信結構僕いっぱいあるんですよ。うまくいかなかったって今回の家だけに始まった話じゃないので、このはい私そうなんですよ、見切り発車は結構多くてですね、でそれで見切り発車してうわーっつって失敗してズザーっつってで、リアルに滑ったことあるからね、大人の運動会とかいうやつとかつって滑って前のめりすぎて膝小僧をこすり大人みたいなっていうのもあるんで、そうなんです、いろいろ学びましたね。でもさまざまなことを受け入れる、本当なんかこの3週間というか、昨日までの消化を経て帰国準備始めたなみたいな、本当なんか後ろのものも出てきたし、まあ、こういうふうにね棚に並べないで1回、そういう点で言うとちょっと前回のその浦原近くの千駄ヶ谷にあったお堂、まあ、お堂化してたっていうのかな、前のパートナーの事務所の、今部分っていうのかな、まあ、来客部分が、まあ、僕のスペースになってたんで、ある程度時から比べるとだいぶ減りましたけど、そうなんか多ければ多いほどいいもんじゃねえんだなみたいなバランス感とかね、例えばこの棚だったら上結構縦長で映ってないところとか多分あると思うんですよ、まだ映ってないぐらいでかいんで、なんだろう、そういうなんかそのなんだろうな、要はその日本じゃなかなかない作りみたいなのはすごい魅力的なんですけど、まあ、いかんせんここってスカイウォークって言って上にレストランとかバーがあったりとかするんで、バンコクってね結構スカイラウンジみたいな、満天の星空ないね、出てない、バンコクだって PM2.5 かなんかで中国を上回ったぐらい空気が悪さで有名なので、なんていうんだろう、まあ、要はまあ夜空の下で夜景を見ながら、夜空のね星空ではないね、そうで、そうなんか酒飲もうぜみたいな場所があるんですよ。でその上にあるから、普通コンドミニアムであればそのなんていうんだろう、話伺って総称した結果、
上にそういうもんがないからコンドミニアム、だから G が降りてくることはないんですよ。ただスカイウォークに関しては上にも店が入ってるんで上からも降りてくるみたいなちっちゃいやつが、まあ、いやさすがにでかいのは見なかったけど、その1回降りてコンビニ行くまで見たことあるし死んでるやつかとかってなった時にちゃんとテスト対策って言って、その要はなんだろう、害虫対策はされてるんだけどいかんせん上にもあるっていうのがデメリットに講じたいい例ですかね。だから出てくる他にもあるんだけどさ、いや掃除が行きとな、そのなんか日本ってすげえなって思うのが微装って言って、僕の友達とかうちの、あのお兄ちゃん弟子とかがやったりとかするんですけど、お店とか、まあ要はお店もそうだし、まあ、その居住者、僕みたいな居住者が住むときにめちゃめちゃ綺麗にするんですよ。あの入ってきた人がめちゃめちゃいいよっていうか、すごくそういうあの心遣いはないので、一応日本の不動産屋今回借りたんだけど汚ねえと思って、俺まあまあ掃除しても土地は諦めた、 2,3 日で諦めたから、いや床とかよく見えるところは超掃除したけど、そうじゃない、なんかそのサッシの部分とかあるじゃないですか、窓枠のレール部分とかもうね、キリがねえもんこれ、いや住むまでになるまでに時間かかんなぐらいで、もうここの家やだなって思い出した時に出たのが水漏れトラブル、水漏れじゃねえな、水トラブル、下水道トラブル、あの、まあ、だからね、作り的なもんなんでしょうけど、あのお風呂場とトイレの横にはあるんですよ、こういう水が流れてて、まあ、なんか、なんていうんですか、日本だと多分あんま見たことないけど、ホテル暮らしの人はよくわかるんです。あのユニットバスみたいな感じで、なんかここになんかその髪の毛とか全部バーって詰まるんです。詰まるのいいんだけど、パイプにフィニッシュしても全然ダメで、あ、もうダメだ。その時点でもなんか、この家、この家に12万払うのマジアホくせえって思い出して、もうその辺から加速したから、そうだからもうやめようみたいな。撤収早いっすからね僕、あの即断即決、よく僕が大事にしてる言葉って言ったんですけど、即断即決即行動で即撤退っていう、あの痛手が出る前に撤退するっていう、あのうまくいくものって自然とうまくいくんですよ。でうまくいく場所にいればうまくいく流れがあるのに、それがちょっと流れがずれたところに行くとうまくいかないとかあったりとかするんで、例えばここで言えば前僕が常宿にしてたところのホテルで龍のなんかそのエネルギーをめっちゃ感じるぜっていう時はめちゃめちゃ物事がうまく進んでたんだけど、ここ来た瞬間に全てがピタッと止まったんで、あやべえと、ダメだここ。でもそれがダメなわけじゃなくて、実際そのね、じゃあその進化するから神だなとか、その今までだったら絶対できなかったことをさせていただいて、クリエイティブな道に進ませていただいたので、まあ、僕にはもうその道しかないんだなっていう風な気づきをいただいた場でもあるので、実際その部屋を全部撮影して回しても、まあ、絵的には結構絵になるような物件ではあったので、まあ、実際六本木ヒルズで言えばね、オフィス棟に住んでるようなもんだから、形で言うとあのヒルズレジデンスの方じゃない、そのオフィス棟に住んでるみたいなもんなんで、本当形とかね、あの雰囲気で言えば周りの多分、まあ六本木の方はもうちょいねちゃんと周りの方が発展してるけど、これその辺バンコクなんでそこは許してほしいんですけど、そんなね一生住むかどうか分かんないようなところで過ごす、まあ、多分六本木ヒルズでレジデンスでもまあ高いから、オフィス棟で多分同じような空間でオフィス借りたりしたら2、300万いくと思うんですよ、月同じ景色を占有していただければ。でもその同じ景色が12万円で月味わえたと思えば全然 OK じゃないですか。それが経験なんで、200万、300万投資をしてさすがに1ヶ月で撤退は無理だ。200万じゃ済まないしね、オフィス棟多分4ヶ月分ぐらいで半年分とかじゃないかなと思って、それ出したら。なった時に300万だとして、200万はないと思うから、300万の、だから約6ヶ月分、1800万みたいな。が一気に飛ぶわけじゃないですか、同じようなことをして。うわー、ここなんか違う。さすがに六本木ヒルズ借りて、なんか小銭が出るかないと思うけど、さすがに。日本の建築ちゃんとしてるし。ただ、そうなんだろうな。まあ、結構楽しめましたよ、いい意味で、私のとしては、はい、なので、なんですかね、だから見えなかったエネルギーだったり、波動を探求するきっかけにもなったし、実際、ストーンタグズっていううちの商品も出来上がってきたし、その商品を売るために別に場所が必要じゃねえんだなみたいな、
まあ、極論言えばあの物のサイズ的に言えば僕のスーツケースにある程度収めれるんで、その行商しながら歩きながらいろんなとこ行きながらあの日々を暮らしていくっていうのを映し出してる方が僕っぽいのかなって思って、ちょっとやり方を改めるきっかけにもなりましたし、なんかね、一応2020年1月27日から1000日間導かれるように旅をしようということで、まあ、ちょっとある一時期ね、身柄を拘束されたので、身柄を拘束って言うなって話したけど、まあ、ちょっと言い方ね、言い方ですけど、まあ、僕は何をやっても過去の動画に載ってるのかもしれないけど、覚えてないんだよ。いや、一日の師匠とはこれは言わないっていう話はあるんですよ。そこだけは守ってるんで。で、中で、今の世の中って何が利益になって何が不利になるか分かんないじゃないですか、発言とかこういう動画とかものとかって。なった時に僕は別になんか今までやってきたことを恥じてはないので、その時やってたことに全力集中して外して外してとかで、うまくいった時に一気にバーンってぶち跳ねて、でそのバーンってぶち跳ねた余力体力で残りの数年生きて、そろそろ当たるかなと思った、意外と当たんなくて、次結構さ当たるかなと思った、あんま当たんなくて、おっかしいなみたいな、そろそろね、ホームランが出てもいいくらいの時期ではあると思うんですけど、なった時に、その、当たった時に、前回で当たった時に、この動画を見られたら、あ、こいつもこんな時期あるんだなって、俺も自分で思うし、Facebook とかいいのが、なんかその、タイムラインでこの時期に何をやっててましたみたいな、勝手に出てくるじゃないですか。あれですげえ良くて、あ、この時期俺こんなことやってたんだなみたいな。ちょっとね、いろいろとなんか断捨離っていう意味で言えば、その、発信に集中したいっていうんですかね、僕がやってること、自分のやるべきことに集中したいっていうのがあったんで、周りの状況とかに、その、なんていうんだろうな、その、戸惑わせられるというか、まあ、誰がね、子供産もうが、誰が会社が上場しようが、誰が何をやるのか、その、なんか、まあ、究極のその人の人生じゃないですか。僕には関係のないことなんで、やっぱね、今まではそれに、おー、すげえ、とか、右往左往してて、なんか、ジェラシー感じたり、嫉妬したり、引け目を感じたりとか、まあ、同い年でね、本当上場企業の創業メンバーだった子とかいるんで、友達で、なんか、あーあーって思うじゃないですか。与田さんとかも同い年だし、上場企業の創業者で同い年の人いるな、まだまだ。とか考え出すとちょっとずるになるじゃないですか。いやー、だって同い年すげえ人多いんだもん、マジでビビるよ、マジで。あ、誰だっけ、小栗旬さんとかも同い年か、確か、その辺なんだよな、ね、そうだ、同い年がすげえ人とか、すげえいかつい人ばっかり、いろんな業界で、いろんなところでね、芸能界だけじゃなく、まあ、いろんな業界で、本当はすごい素晴らしい方が多いので、いやーとか、比べちゃうと思うんだけどさ、俺なんてゴミだなって思うじゃないですか、ね、みたいな、思うんですけど、なこと言い出してもしょうがないんで、キリがないですし。本当は自分ができることを一つ一つコツコツやるというしかないんだなってことにもう気づかされてくれたって、 ある意味本当今までそう生きてきたので、その2020年の1月27日から本当その日できること、その日できることをさせていただいて、で神棚に毎日手を合わせで、あの、まあ、その日のお惣菜とかお弁当とか買ったものを、まあ、その神棚に捧げお下がりをいただくみたいな生活をずっとしてきたので、そんな人間がね、ちょっと久しぶりにお堂を持ってみたっていう、そのお堂だな、お堂になるかなと思ってちょっとテストプレイで来てみたら、意外とお堂ではなかったっていうのがあったので、はい、まあ、それもね、実際住んでみてからの学びなので、そうだから、なんだろう、日数で言えば約3週間ですけど、ほんと3ヶ月3年30年は言い過ぎかな、でも3ヶ月3年ぐらいは、少なくとも1年間はいるぐらいの密度の濃さではあったので、そういうふうに考えると、その海外移住したいとか、あとはバンコクに住んでみたいという方からすれば、そのなんかその経験をね、僕は3週間で、まあ、金額で言うと約50万円で買えたので、そういう意味で言うと良かったのかなと思っておりますということで、まあね、あの引き続き、なんかどんなことを発信できるかわからないですけど、なんか僕の私事の話をすると、まあ、すごくステージチェンジをした今回の体験だったかな。こういうふうにね、場所を構えて見なければ見えない景色がいっぱいあったので、まあ、向いてる向き不向きも込みで、
まあ、あとはね、まあ、住むってなった時にじゃあこの国でどうしていくのか、まあ、ちょうどね9月の15日だからこれを撮ってる時にはもう過ぎちゃったんですけど、あのタイランドエリートっていうのは今まで220万円だったのが500万か600万になるのかな、居住権買えるやつで、永住権ではないです、居住権なんです、何年間かの居住の権利なんですけど、それがあるとなんか通帳とかもタイでバンク開けたりとかするんで、貸し込みバンクとかああいうバンクとかになってしまう、そうなんで、あ結構いいなと思ったんですけど、うん、でもなんか僕には住むことではなかったのかなっていうのが正直。まあ、ずっと家から出ずに本当なんか思考探求とクリエイティブの時間と、本当なんかもうジェットコースターのように揺れ動く気持ちの波の中で波乗りをしていたので、まあ、だから肌からしたら多分全く分かんないと思うんですけど、僕としてはすごく成長できたし、その神様としては成長できる試練以外は与えてくださらないので、まあ、実際にこういうふうに広げてみなければ手元を去る不要なものが気づかなかったし、その、まあ、徹底的に断捨離したんでね、あの一応ね、2020年の1月27日からバックパック行くとかで、その前にね、クアラルンプール、マレーシア、あとはランカウイ島っていうところと、あとその台北が3ヶ月挟んでるので、だから台北3ヶ月で1回みそぎ食らってるわけですよ、福岡から移住したときに。だいぶね、段ボール3箱とスーツケース2つみたいな、第1位2つぐらいかな。からクアラルンプールに3ヶ月後に移住するときにはスーツケースで第1位みたいなぐらいまでちっちゃくなっていて、で一回実家戻って年末年始越してから出るときにはもうリュック1つみたいな、それこそ今お世話になっている方のブランドのリュック1つで、社会に飛び出たんで、まあ、そう考えるとなんかその2023年初にまでは3年ちょいぐらいでこんな風になっているとは思わなかったから、人生とかと想像できないことが起きてくるなっていう、この個人的ないい例でもありますし、実際じゃあその間にどうしてたかといったら、千日回方向としてその一宮巡りっていうのは、日本全国に一宮が106カ所、まあ、公認じゃないとこ見れば多分108カ所かな、まあ、その日本一宮巡拝会っていうのがあるんですよ、神社で言えば、その一宮巡らせていただいたりとか、その巡らせていただくきっかけになったのも、その珍しく下り宮っていうのがあるんですけど、貫崎神社っていうのが群馬にありまして、貫崎的なねっていうとあれだけど、そうで、そこでその存在を知った時に、お茶はこれが一番うまいから、半分ぐらい俺巡らせてもらってるじゃんってことに気づいて、で残り半分巡ったりとか、あとはね、まあ、そのお遍路さんだったり、別格二重レーザーだったり、あとは西国さんとか坂東さん、あとはまあ秩父さんで全国百貨店だったりとか、あと日本全国いろんなとこ巡拝巡礼させていただいて、で僕は本当開運ハウスだなみたいな、ここまだね、ここに来る前兆で龍のエネルギーを感じるようなホテルがあったんで、そこだとホテルなんでね、こういうふうにお同化はできない、さすがにここまで荷物持ってくることはできないので、でも言うて40キロ分買ってたけど、今回荷物減って、で帰りの便が30キロまでしか買えなかったんで、10キロ減らさないといけないじゃないですか。でも40キロパンパンで持ってきたつもりはないから、多分言うて今で26、7キロぐらいだと思うんですよ。バーストもでかいの以外はだいぶ吐けたというか、処分したものもありますし、あとはね、そのシングルであれば一回広げてみて、やっぱりなんかちょっと今しっくりこないなっていうのとかはちょっと払い下げさせていただいたりしてるんで、そういう意味で言うとね、こういうお堂を持たなければこういう風な結果が生まれなかったので、まあ、良かったのかなと思いながら導入させていただきましたということで、今撮っているこのLED 三脚っていうんですかね、もう、まあ、なんかちょっともうだいぶお疲れモードになってきたので、今回で最後になりそうだし、まあ、だんだんね、荷物が増え、居住化し、拠点化し、出たところから撤退みたいな流れが分かりやすく、はい、表現できたのかなみたいな、栄枯盛衰じゃないですけどっていうところで、引き続き頑張っていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。ぜひフォローとかグッドボタン、いいねとかよろしくお願いします。じゃあねー。